こんにちは、皆さん。今ですね、やっとファイナルが終わりました。ファイナルというのは日本でいう期末考査のことです。あー、長かった。2週間ずっとあったんですけど、やっと終わりました。で、今ちょうど終わって外に出たら、すごい景色が綺麗で、こんな感じです。ちょっと神々しい感じしますね。で、今ちょっとタイムラプスを撮ってみたので、もしよかったらご覧ください。どうぞ。いかがだったでしょうか。今日が、最後の日ですね、この楽器ので、次の楽器が始まるのが1月の6日とか7日なので、これから約1ヶ月半ほど休みです。冬休みですね。他のアメリカの大学でも稀で、だいたい友達のところは12月20日とかに終わるんですけど、僕のところは早いです。で、その理由はクォーター制という、楽器制だからです。はい、それでは今から家に帰りたいと思います。やっとタームが終わったという話でした。それでは。